彼女は俺のことなんか覚えてやしないよ。彼女が12歳で俺は18の高校3年の秋のことだった。俺たちのあれはセックスの遊戯じゃなかったんだな。無邪気な女の子の大人への不信と未来の夢を追いすぎていたセンチメンタルな青年とのロマンチックな、そう、ひな祭りの儀式のようなもんだった。裏山の雑木林に月が出る青い月、二人だけ二人だけ愛し合う愛し合う雑木林の夜だよ。Oh my.